まずい。合わねえ。破壊的なまでに合わねえ。ゲソとピーナッツバター。笑うわ。もうまずすぎて。嵐が過ぎた後に語るにも落ちていく。めまいを振りほどいて 1,2,3 で踊り出す。 4,5,6 でも踊り出す。ご賞味あれ。お上がりよ。いただきます。よかったら食べるか。いいの？食べてみたいな。炙りゲソのピーナッツバター和え。ペルシア、俺たち付き合ってから割と経つよな。うん、それがどうした？そろそろ欲しいんだよ、食べちまいで。ダメよ、私たちまだ学生よ、フラッチだわ、近寄らないで、獣！何言ってんだよ、ペルシアの手作り弁当って意味だよ。弁当な、義務的な。にしても何を作ると勘違いしてたんだ。黙りなさい。それ以上喋ったら科学骨引っこ抜くわよ。科学、え、早くしないと授業始まっちゃうのに。安請け合いするんじゃなかったわ。まさかこんなに難しいなんて。ちょっとペルシアさん。なんでしょう、キッチンメイドさん。効果音が料理を作ってる音じゃないわ。それより昨日の夜からずっと作ってるんじゃない？少しは休んだら。いえ、もう学校が始まるので。大変よペルシアさん、油を熱しすぎて火が。水、あー、レンジから火花が。スプーン入れっぱなしだったわ。犬塚くん、はい、あーん。彼女に手料理をあーんしてもらう俺の夢が。クッキー焼けたかしら。焼死体みたいになったわね。すみません、寮のキッチンを使わせてもらってるのに。ペルシアの手料理、 うまそう。すげえすげえ、こんなの作れるなんて本当すげえよ。そんなことは。うわっ、バカ言え、な、恥ずかしいこと。おい早く。しょうがねえな。ああ、やっぱ。何すんだてめえ。私の靴舐められて嬉しいでしょ。あれ、待っていてください。フレー様、ジュピア頑張ります。まず砂糖と卵をボウルに入れてかき混ぜ、泡立てると。あれ、全然泡立たない。そうだ、要するにかき混ぜればいいわけだから。フォーカーレブラフルーツをスライスする。ウォーターシフト。うわ、やっぱりこうなってる。早く行きましょう。バターを切り分けてボウルに足す。ウォータースライサー。叩いて空気を抜く。ウォーターカーネット。ジュビア。ジュビアはやりました。やってない、やってない。え？下手。あれ？フルーン。お？会長、飴食べてくれてよかったね。あの雰囲気ならきっとお菓子屋さんの許可下りるよ。クッキーとかどうかな。簡単そうだね。うん、
こねて形作って焼くだけだし。でもさ、普通のクッキーだとありきたりじゃない？じゃあ魔女っぽいクッキーのデザインを描いて店合いっこしよう。そうだね、メニューいっぱい作ろうよ。じゃ、行ってみようか。レッツ魔女クッキー。よーし、じゃあ店合いっこするか。私は魔女の帽子とほうきのクッキー。かわいい。アグリッパのは、ねえ、私のはコンクリートにネズミが埋まっちゃったクッキー。あのさ、この瓶おばあちゃんがくれた魔法のエッセンスなんだけど、これ最後に垂らしてもいい？どんなやつなの？わかんない。さすが病んでる。嬉しい。じゃあこれ全部作る？うん、そうしよう。できた。うまくいったね。うん、でもさ、おばあちゃんが昔教えてくれたの。アグリ、これはね、とっておきの時に使う魔法のエッセンスさ。ここぞって時に一振りすればみんなの心がハッピーになれるんだよ。じゃあせっかくだし。うん。え、先生何ですかそれ？おかけんの二人が作ったお菓子みたいです。いいですね。どんなのだろう。うわー、これ何？クッキーです。美味しくできたと思うので食べてください。食べてくれた人みんな幸せになれ。あ、普通のクッキーの味だ。えも言われぬ普通の食感で、まさに際立つ普通の味。普通。先生のハードルが低すぎて普通しか言ってないのに究極のメニュー食べた人みたいになってる。欲しい、あのクッキーが欲しい。あれ？お食事ですかな。ああ、シオンが手料理を作ってくれたっていうのでな。お前たちも一緒にどうだ？いや、俺は今は腹が減ってなくて。ええ、お茶だけで。ではお持ちしますね。ああ。なんかベニマルたちの反応が気になる。さあ、召し上がれ。ダメだった。何が腹いっぱいだ。シオンが飯まずだと知ってて逃げやがったな。すまないリムル様、これも修行ですじゃ。あ、腹減ったっす。ささ、冷めないうちに。おいこら、こっち向け。何普通に茶すすってんだ。っていうかじいさん、完全に気配を立ってやがる。おーい。ささ、リムル様。う、ああ、いただきます。はい。なーに、さすがに毒ではあるまい。シミュラクラ現象、3つの点があるとそれを顔として認識してしまう現象です。いや、今そんな説明いいから。視覚を閉ざし、右斜め後方にスプーンを突き出せば命は助かります。落ち着け。何か取り付いているように見えるが気のせいだ。そ、これはあれだ。むぐ。あれ、シオン。はい。あれ、ごめんください。だと、仕入れが一品も来ない。なんとかしてよ、そっちの仕事でしょ。いい？夕方には絶対間に合わせて、後でそっちに取りに行くから。わかった？ったく。何見てんの？子供は飴でも舐めてな。あ、いや、その。お母さん！待って待って、その人だよ、今日のバイトの。はあ？バイトって、この子が？料理得意な人がいるって言うから、どんな知り合いかと思ったら、あんたの同級生なの？それもこんなもやしみたいな。おはよう一条くん、今日はよろしく。よろしく。うわー、制服、ウリ子姿かわいい。小崎、今日私が欲しかったのは曲がりなりにも調理場に入れる人なのよ。本来調理場は職人の聖域。一条くんはそんなじゃないもん。
一条くん、毎日家族のご飯一人で作ってるんだよ。なんか作ってもらおうか。使えるかどうかはこっちで判断するから。ダメなら今日は帰ってもらうよ。そんな、いきなり。一条くん、頑張って。こまめに食器の水気を取ってる。和菓子のことはよく分かってないようだけど、相当料理慣れしてるね。ほう、小崎、一番簡単なやつとあんの作り方を教えてやんな。君一条くんとか言ったっけ。はい。よし、お前うちにお婿に来なさい。この子なら筋もいいし、立派に家業を継いでくれそうじゃない。だから違うってば。まあそれはさておき、これなら少しは任せられそうね。最初はどうかと思ったけど、あんたも案外いい男連れてくるじゃない。男って、一条くんは別にそういうのじゃ。あんたぼーっとしてるから心配だったのよ。私は午後まで店番するから。しかしあんた、男の前だとそんな顔するんだね。それにこのチャンスに男紹介するなんて、小崎ちゃんって大